まだレンジの真ん中に弁当を置いてる。それ加熱ムラの原因だよ。温かい冷たいの繰り返し、そのストレスマジで無駄。レンジの真ん中は実は熱が通りにくい。回転皿があろうとなかろうと。衝撃の結論、端っこに置け、ぐるっとドーナツ状に並べるのが正解。これで加熱効率が爆上がりする。飲食店はみんな知ってるけど、一般の人はとりあえず中央、これが正義だと思い込んでる。逆を言えば熱源から逃げるようにあえて外側に配置するのが最強の時短テクニックなんだよね。加熱時間はこれで数秒短縮できる。これ毎日弁当を食べる友達に教えて。他にもレンジの意外な裏技ある。コメント欄でみんなと語り合おう。